ダメ、嫌です、それはちょっと、はい、なんでなんか男性がそういうショップに入るのも私的にありえないから嫌ですその彼氏によります。もう仲良くなってたらいいけど、最初のうちだったらあんまり行きたくない。ありだと思います。はい、できる、なんか待っててもらえれば。全然変えるけど、彼氏の立場を考えたら多分気まずいから、外で待っててっていう。でも長かったらありじゃないですか。付き合ってる期間が長かったらいいのかなって思うけど、なし。ただ単に恥ずかしい。あり。選んでもらいたい。もらいたい。好きな趣味とかあるじゃないですか、男性の。彼氏の趣味知ってきたい、知っときたいなみたいな。ありです。あり。いろんなことを共有できたらいいじゃないですか。やっぱりそういうのも一緒に選んでとか。はない、ないないです。全然あり。彼氏はなんか家族のなんか一員だと思ってるから。いやー、なしで。いや、恥ずかしくないですか、ちょっと。すっごい仲良ければあり。あ、なしですね。そこはまあ隠すべきとこなのかなみたいな。あ、いきません。そういうお店に男連れて行くのが嫌です。いや、無理です。そのお店に一緒にいるのが恥ずかしいし、一緒に選んでるのも恥ずかしい。嫌です。男の人を考えても多分そのお店に行くのも嫌だし、一緒に選ぶのも恥ずかしいから嫌です。絶対嫌だってわけじゃないです。ノリが良ければ。あ、多分ありだと思います。あり。いけない。うん、恥ずかしいから。ある程度付き合ってなんか本当に全てをさらけ出したら時はいいかなって思います。え、できない。下着屋になんで入んのみたいな。嫌です。絶対普通に一緒に選びたくない。そんな知られたくないよね。いや、でも付き合いたては嫌だけど、なんか1年半とか2年とか経ったらもう大丈夫だと思います、多分。一緒にはいけないです。想像できない。あり。あり。ありです。なんでありなんですか。なんか別にいいかなって。ずっとセリセリしてた。